片手でも一球目だあいよっしゃマジでやめもうやだもうやだ7行くか7行こうバナナを届けたい脇坂の最後のボール J リーグ公認企画バナナキングコンテスト。実はこのバナナキングコンテスト J リーグの公認企画になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。脇坂選手、ここから見てみていかがですか？いや結構距離あるなと思って、もうヒヤヒヤしてます。旗手選手も見てみてどうでしょうか？まとも見えないんで、ちょっと頑張って1枚でも当てれるようにします。1枚を目標に頑張ります。田中選手いかがでしょうか？バナナが来る前あそこに立ってたじゃないですか。はいはい、結構でかいっすね。フリーキックの壁ぐらいかなと思ったんですけど確かに、はい、結構でかいな。りょうたくんから7を当てて1年分もらってこいと言われました。それチームでってこと？チームで。チームで、うん、分かんない、りょうたくん個人かもしれない。ここでルール紹介。ゴールの中に7つのゴールを設置。持ち玉は10球。バナナの外側からただ曲げるだけではなく、どれだけ多くのゴールに入れることができるかを競う。最も難易度の高い7番に決まれば、番組からバナナ1年分をプレゼント。バナナに当たったりバウンドしてのゴールは無効となる。それでは行ってみよう。川崎の3人がバナナキングに挑む。旗手選手、改めてその位置に立ってみてどんな心境でしょうか？結構難しそうなんで、カーブとかも蹴れないんで、ちょっとあのヘタの横ら辺とか狙って頑張って当てたいですね。何で蹴るんですか？カーブ？わかんない。では旗手選手の1球目です。三重県出身23歳、旗手怜央の1球目だ。旗手怜央の1球目だ。上に行って落ちていった。2番を射抜いた。フレームごと叩き壊した。旗手怜央、俺もう結構満足だわ。結構ギリギリバナナ。今どうだった？俺こう見えないの、こっちから。どこ通った？カーブがどんなかって分かんないの。分かんないです、はい、結構下手の近く。いや、どこ行ったか分かんない。それでは2球目です。さあ2球目、一番射抜けるか。高く曲げて落とした。残念。旗手選手惜しかったですね。いや、惜しいじゃダメですね。何だよ、さっき自信ないとか言ってたの。キャラが分からん。先ほどとほぼ同じ位置にボールをセットしました。それでは参ります。3球目です。1番を超えていけるか。高いボール曲がって1番を超えていけるか。高いボール曲がって3番に的中。的中。旗手選手やりましたね。いや、嬉しいっす。, 笑顔がこぼれています。今蹴り方変えたんですか？いや、変えてないっす。ちょっと高さ変えたぐらいっす。蹴り方そんな変えるほど技術ないんで。選挙差で1番を射抜けるか。低くワンバウンドしてしまった。5球目、バナナを越えていけ。曲がって落ちたがワンバウンド。我慢我慢我慢。じれんなじれんなじれんな。では6球目です。さあ折り返し地点を越えてきた。6球目、4番だがバナナの間、7番に行ったが内側を通ってしまいました。そういうのズルしないで。残り3球、8球目の挑戦。高いボール曲げて落ちた。どうですか、旗手選手の今までのキック見て。いや、すごいです。1回7狙ってほしいです。 7?どうしますか、旗手選手、行ってみますか？いや、行かないです。小さい声で行かないと。では、9球目のチャレンジです。
あの感じのキック。謙虚に確実に中村俊輔に並びに行く救急円。中村俊輔に並びに行く救急円。よし。一番のイルギター。じゃあ、うまない。もう7だ、7。よし。7だ。7、7、7。7?ラスト1球はどうしますか。いやじゃあちょっと7を狙ってみます。お7狙う宣言が出ました。ちょうだい1年分欲しいよ。 7? ではラスト10球目です。集中力を高め、7番を狙っていく、7番を狙っていく、7番を狙っていく、田口さん惜しい。ワンバンしたようにも見えたが、いや7立ってみたら分かるけどいけないっす、見えない。もう田中選手、実際立ってみていかがでしょうか。当たる気がしないですどうですか、遠く感じたりバナナ大きく感じたりっていうの。いや、バナナがすごい大きく感じます。あの一番嫌なところがさ、こうなってるんだよね。あ、出っ張りがですか。そうっす、山のところに1か2を狙います。では田中選手の1球目です。川崎一つに22歳。じゃあもう一回いいっすかもう一回いいですか。もう一回上からお願いします。え、そうだね、この煽り、ごめんなさい、準備してなかったっすよ今、ここ準備してなかった今、そうだ、それがあるの忘れてた。気持ちを高めていただいて、はい、では田中選手の1球目です。川崎一筋22歳、プロ4年目を迎える田中の1球目、曲げて落ちた。あ、惜しい、惜しい、無理だ。プロ5年目です。プロ5年目あ、今それ、あ、むずいね、届かねえわ。抜けていきました。ちゃんとやろう。ちゃんとやっていっけよ。2球目、助走を変えず、蹴っていった、蹴っていった、高く上がって落ちた。待って待って、帰りたいまだ2球目だ。田瀬選手どうですか、見てみて何かアドバイスとか。悔しい。いつもの蹴り方とどうとかありますか。多分なんかフリーキック蹴るみたいな感じで蹴んなくていいと思う。なるほどね、そうそうそう、そっちの方が多分当たると思う。経験者のアドバイス3枚当ててるからね3球目、次は的を抜けるか、高いボール、次は的を抜けるか、高いボールを打って、うわー、惜しい。近づいてきました、まずは1枚抜きたい、4球目、あ、やば、外れたー、肩を忘れたと語っていた、あー、やってる、待って、もう無理あー田中選手どうでしょう、実際蹴ってみて思ってたのとどう違うって難しいですか。怖いっすバナナが怖いっすもうバナナ気にせずにゴールに蹴ったら、そう、まず1枚は取れるじゃん。そうだね。では6球目です。3メートルの高さのバナナを超えていけるか、田中を超えていけるか、田中を落とした。よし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 、2番を射抜きました。危ねえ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 。ナイスコーサー、もういいや、もういいや、よしよしよし、7行こう。いや、嘘嘘嘘、7球目、1番を狙っていく、高く落としてもワンバウンドして、ここに当たった。8球目、狙えるか、落としていった、10番、7と宣言しました、ボールの位置も変えて打っていった、落ちてもった。めちゃめちゃ落ちてたぞ今な。カーブボール蹴れないっす
以前スーパーサッカーに優勝した後来てくださった時にフリーキックを蹴る時あまり何も考えていないということを言ってたと思うんですけど、自信はないんです、適当に蹴ってんすけど、これもう何も考えていないということを言ってたと思うんですけど、どうですよね、どうですよ、どうですよ、どうですよね、え、どうですよね、そうですよねってことしたんだよ、そうですよ、緊張ですよねって言ってた。いや3回も当てよ、当てよ、7だよ、7、適当に蹴ろ、ではラスト10球目です。当てて終わりたい、そう話しました。これがラストの田中碧だ、これがラストの田中碧だ、これがラストの田中碧だ、あいよっしゃー、あいよっしゃー、マジでやめ、もうやだ、もうやだ、マジでやだ、もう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 やだ、本当に悔しいです、本当に悔しいです、本当に悔しい、本当に悔しい、でも難しい、もう狙っていきますか。いや、まずゴール1枚取りたいのでノーバンでゴールに蹴り込みたいなと。ガチガチでは脇坂選手の1球目です。昨シーズンから背番号8番脇坂康人、1球目だ、ふわりとしたボールが2番に当たりました。したボールが2番に当たりました。しかしワンバウンド。今回は壁が3メートルですけど、いかがでしょうか。あんまりそこは気にしちゃうと蹴れないマジ蹴るたびにバラ長くなってくぞ、あれマジででかくなってくる、マジ長くなってくる、あれそれでは2球目のチャレンジです。いやいや、ボールを前にセットした、脇坂やっと2球目、脇坂やっと2球目、脇坂やっと2球目、低いボールに当たった、低いボールに当たった、よしよしよし、楽楽楽どこか余裕を感じさせる脇坂優斗、3球目高く当たった。田中と共にセットプレーのキッカーの脇坂だ、うわー、出てしまった、いいよ全部2位ってっからいいよ4分の4、ちょっとでも低いのでもうちょい上を狙いたいなと思います。コツを掴んできた、そう話した。5球目はバラーに当たった、うわ、6球目、一番抜けるか、高いボールを超えていった、バラに曲げて、3、4、抜けるか、ふわりとしたボール、足取りが重くなってきた、わかるよギリギリまで近づけての8球目、まで近づけての8球目、うわー、これは2番のフレーズ、当たってるわ、もう1球、いいキックよ、ボール1個分、いや半個分足りなかったか。では9球目のチャレンジです。さあ9球目蹴ったボール、さあ9球目蹴ったボール、さあ9球目蹴ったボールは高く落ちて曲がった、1番だ、よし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 、1番は射抜きました。あとラスト1球ということでどうしましょう。3、4、5、6あたり行きたいなと思います。7は、はい、7行こう、7行くか、7行こう、7行こうか、いや、りょうたくん欲しいでも、りょうたくんにバナナを届けますではラスト10球目です。大島選手にバナナを届けたい、脇坂の最後のボール、バナナを届けたい、脇坂の最後のボール、バナナを届けたい、脇坂の最後のボール、バナナの最後のボール、うわ、いや全然違う、全然違う、いやバナナの内側だから。リオに負けました、リオに負けたのが悔しいです、まあでも楽しかったです、
ありがとうございました。ありがとうございました。大島亮太さんにバナナを持ってこいというふうに言われましたが、それがちょっと達成できなかったですね。明日めちゃめちゃ買って亮太君に届けます。田中選手、この人うまそうだな、この人の見たいなっていうのありますか？福森選手見たいですね、札幌の。あ、見たい、見たいです。バナナキングコンテスト7枚いけんじゃないかなと思います。アキトが狙っていったか。